これからご紹介する作品はフランスの画家ベルナール・カトランのリトグラフの版画です。タイトルはビクトリア朝の花瓶とレモンバスケットのある生物です。この花の絵のリトグラフの版画は1989年に制作されました。レギュラーエディションが165部ある種紙に刷られ、ローマ数字バージョン35部が和紙に刷られています。本作品は和紙に刷られたバージョンです。ベルナール・カトランらしい美しく柔らかな黄色い色がとても印象的な花の絵のリトグラフの版画です。制作されてから30年以上経過していますが、シミや焼け、波打ち、色落ちなど一切ない美品です。ベルナール・カトランのコレクターやファンの方にはもちろん、花の絵をお探しの方にぜひお勧めしたい作品です。